Feel the waterfall。 少しでもたくさんの皆さんに滝の魅力や素晴らしさをお伝えしたい、それが滝TUBEのテーマです。僕はナビゲーターの滝TUBER K です。ぜひぜひ最後までご覧になって滝を身近に感じてくださいね。それでは早速参りましょう。本日ご紹介する滝ははい、滝TUBER K です。ぼっち4泊5日車中泊、九州一周日本滝100選滝巡り弾丸ツアー第10本目の滝となります。本日は、大分県宇佐市安心院町東椎屋にあります東椎屋の滝をご紹介いたします。はい、西椎屋の滝直下到着いたしました。東椎屋の滝は落差が、85メートル直瀑の滝です。
日ご紹介した滝はいかがでしたでしょうか。よろしければ動画へのいいね、コメント、滝TUBEへのチャンネル登録をよろしくお願いいたします。それではまた次回ご紹介する滝にご期待ください。